まあ、自分たちのバスケットを遂行できた時間帯で、また相手がそれをさせないように途中ビッグラインナップで来たタイミングで、どうしてもやっぱりこう後手に回ってしまった部分があったので、まあそこが結果的に敗因かなという思ってます。であとはやっぱりこう、そうですね、まあやっぱりこう勝負どころでのターンオーバーであったり、でまたこうリバウンド、でまたシュート精度っていうところが、まだまだ自分たちには足りない部分ではあると思っているので、逆に言えば川崎さんは最後の最後に勝負を仕掛けてきたタイミングで、まあミスもやっぱり少ないですし、でシュートもどこで打たすかっていうのを正確に、まあフローバランスもそうなんですけど、しっかり組み立てられてたので、まあ、そういったところはしっかりと自分たちは真似しなきゃいけない部分なのかなというふうに思ってます。で、まあそうですね、まあ、最後の最後まで試合がもつれたっていうところは自分たちの成長している部分だとは思うんですけど、逆にそれを勝ちきれないところであったり、はい、そういったところはまだまだ自分たちが足りない部分だと思っているので、どういうふうにこう試合を進めていくか、でまたこう締めくくるかっていうところを、しっかりと、まあ、ガード、まあ、僕自身も含め、まあ、コーチ陣、まあ、チーム、の中でどういうふうにこう締めるかっていうところを考えて、またやっていかなければいけないなと思うので、はい、しっかりと明日、もう一回やり返すチャンスがあるので、はい、切り替えて頑張っていければなと思います。どうもスタイムズアナです。でした。ちょっと先ほどと話かぶってしまうところがあるかもしれないですけども、今日に関して言うとアシストが川崎をかなり上回って、31本助走コーチであると思うんですけども、こうやっぱりボール回してちゃんと点を取るってところがだんだんできるようになってきた中で、それがこうできるようになり始めたきっかけってのはやはりその共通理解ができてきたところがあるっていうことでよろしいでしょうか。そうですね、まあ、共通理解ができ、出てきたっていうのももちろんなんですけど、あとはやはりこうフィジカル負けをしなくなってきた、っていうところも一つ要因なのかなって思ってて、やはりこうカッティングの時も、まあまあ、遡れば秋田戦なんかは、カッティングすらさせてくれない、アシストすらさせてくれない状況だったので、まあ、その時に比べれば非常に成長している部分なのかなっていうふうには思うんですけど、あとはやはりこう明確になったことによって自分たちが何をしなければいけないかっていうところで、やはりこうなんだろうな、こう来たらこう、こう来たらこうっていう動きも少しずつはできてきているので、まあそういった部分もアシストが増えている要因なのかなと思います。はい、こうもう一点そこをまあ受けて、例えばそのディフェンスのところもその相手にこう押し込められて押し込められてこう点取られてっていうよりかは、ある程度こう先手をそれなりに突きにだけど最終的に詰め切れずみたいなところがところまで来てるのかなというふうに感じるんですけれども、そこもやはり B1 慣れの部分が出てきてるということですか。そうですね、まあ、逆に僕たちはいろんなことを考えなきゃ いけないと思ってて、もちろんやはり、まあ、川崎さんで言えばニック選手であったりマット選手であったり、藤井選手であったりって、もう本当スター選手がたくさんいる中で、どういかにどう守るかで、どこは逆に許していいのかっていうところも、非常に、練習の中で考えているので、まあ、そういったこう先手先手を取らなければ逆に言えば僕たちは、戦えない、っていうところなので、まあ、もちろん、相手のタフショット、を打たせるまではいいんですけど、それを決められる、シーンっていうのがたくさんあるので、まあ、そこも、しっかりと落とさせるようにできるようになれば、より、まあ、自分たちがアドバンテージを取れるのかなと思うので、はい、まあ、明日は明日でまた、なんだろうな、川崎さんもまた違ったバスケット、プランを立ててくると思うので、はい、その中でもいかにこう自分たちが先手を取れるか、っていうところにかかってくると思うので、はい、しっかりとまた考えて、バスケットができればなと思います。